いかがだったでしょうか。今回は板を挟むタイプの丸ノコガイドを製作してみました。カットする板の上を走らせるので丸ノコの刃の調整はすごく楽です。後で追加したこの板を押さえることでこのガイド自体も安定するので使い勝手はいいのかなと思います。これから使っていく中でもう少し改良点があればそれも動画にしていきたいなと思います。よろしかったら参考にしてみてください。元チャンネルではこのようなジグの製作、検証、改良などの動画や初心者講座などを配信しています。また、モツ工房では家具や雑貨などの制作動画を配信しています。よろしかったらこちらもチェックしてみてください。それでは。